こんにちは、アンソニーです。いや、もうじきクリスマスのシーズンですよね。そんなシーズンにふさわしい CD が Amazon から届きましたのでご紹介したいと思います。はい、こちらがマイというアーティストのマイ・ウィンター・ソウルというクリスマスアルバムになります。こちらはですね、もうしばらく前に届いてたんですけれども、なかなかちょっと時間がなくって、開ける暇がなくてですね、ジャケットはこんな風になっております。こちらのジャケットの帯のコピーがですね、最高の冬過ごしたい人限定アルバムと書いてますね。はい、私最高の冬を過ごしたいと思っております。 MYE と書いてマイというアーティストなんですけれども、私今まで散々いろんなアーティストをベタ褒めしてますが、もうこの方は全くの別格です。と、日本人の女性ソウルシンガーの中ではもう私も一番心から愛してるアーティストになります。なので、マイに関して語りたいことはもう山ほどありますので、もうちょこちょこ今後もご紹介していきたいと思います。若干過剰なぐらい愛しちゃってますので、ちょっとうざい部分があったらごめんなさい、先に謝っときます。ああ、これ結構おしゃれですね。すんごいデザインがいいです。まあ、これは買った人しか見れないので、あんまりお見せするわけにいかないのかもしれませんが、表のジャケットはですね、なんかこうクリスマスに向けてなんか楽しそうなことを考えているようなマイの写真があって、中にはですね、なんかちょっと瞑想というか思いにふけるようなマイの写真があります。動画の説明文のところに Amazon のリンクも貼っておきますので、またご覧いただきたいんですが、オリジナルとカバー曲と、まあ、織り交ぜて作られていますね。カバー曲が結構面白いチョイスをしてまして、ゲレンデが溶けるほど恋したい、広瀬香美さんですね。クリスマスの曲としてはド定番だと思うんですけど、このマイが歌うっていうのはかなり意外でしたね。で、あとは、Because I Love You、まあ、直接クリスマスには関係ないのかもしれませんが、まあ、この寒い時期に聴きたいもう珠玉の名バラードですよね。1曲目に入っているのが小さなサンタクロースという曲になっています。これはミュージックビデオも作られてますので、リンクを貼っておきますから、ぜひまた YouTube で見てもらいたいと思います。でですね、私これまだ聞いてないので、聞いた感想はもしかしたらまた別の動画でご紹介するかもしれませんが、6曲目に入っているサイレントナイト、日本名が清しこの夜、この曲についてちょっと喋らせてください。このサイレントナイトっていう曲はですね、私が前に出会ったもう思い出深い曲になるんです。ちょうど3年前、2009年のクリスマスに iTunes が、まあ、無料のキャンペーンで新人のアーティストの曲を、まあ、無料で配信しますと。6曲ぐらいの中から1曲好きなやつを無料でダウンロードできますよっていうキャンペーンをやってまして、その時の1曲がこの前のサイレントナイトだったんですね。で、もちろんその時とはまた違う別撮りしたものがこの中に入ってると思うんですが、その2009年のサイレントナイト、基本的には iTunes での限定配信だったんですけれども、前の出身地である福岡限定で CD 版も出ていたんですね。しかもこれ有料ではなくって、福岡地区の CD ショップで無料で配られていた、まあ、サンプル CD なんですね。これ今となってもちろん手に入らないと思います。でですね、ちょっと自慢なんですけれども、未開封のものが私2枚持ってます。これが無料で配られていた当時、私まだ前のこと知らなかったんですけれども、後にヤフオクで出ていたのをすかさずゲットしました。まあ、一応音源自体は iTunes の中に入っているので、これ自体は開封せずに、撮っておきたいと思ってます。で、まあこれがですね、サイレントナイトって、まあ、誰でも知ってる有名な曲だと思うんですけれども、あの曲をこんなソウルフルに歌う人がいるのかとびっくりしました。初めて聞いた時は、まあ、マイっていう名前っていうせいもあるんですが、日本人だとまず思わなかったんですね。間違いなく黒人の、人が歌ってるんだろうなと思って、それが後に日本人だと分かって、えらいびっくりしました。このサイレントナイトなんですけれども、この CD の中に入っている音源とまた別撮りのものかもしれませんが、 YouTube で弾き語りをしているものもアップされています。それもね、ぜひご覧いただきたいと思います。ブラックミュージック好きな方であれば必ず耳に刺さると思います。はい、ということで、最高の冬を過ごしたい私はですね、このマイ・ウィンター・ソウルをこれから徹底的に聞き込むぜという、そういうお話でした。では、ちょっと一足早いですが、メリークリスマス。